これは、うん、なんだろうな、あのさ、作品の世界観とか、うん、そういうなんか作り方はあの誰とも違うっていうのはあったから、うん、その部分に関しての自信は全然あったけど、あの実際にコンテストを他のチーム見た時に自分たちが勝ったか負けたかってなんとなく自分らでジャッジしたんですよ、うんうん、で結構ね、あの大体俺は審査員の人たちが選んでるのと合ってて、うんうんうん、で、でも悔しいから言わなかった人だけど、うん、俺も後々冷静になると、そう、うん、まあ、あそこまで行かないとか、自分たちが行かない、行くわ、うん、そういうのはなんとなく感じつつ、うん、でもなんか、あの、やってることは違うとか、見てるものは違うんだみたいな意識で、なんだろうな、そういう意味でこう、なんかこう、負けてないみたいなのを、ちょっと自分の中ではこう、保ちながらやってる部分もあったかなというふうには。うんうん、なんか今の質問に、なんかこう、ストレートに答えられてるかどうかちょっとわかんないんですけど、とそのさっき今出た横浜での、大会の時に、あの僕はこれ練習外でするんですよ。で、まあ、他のチームも練習してたりとかして、でまだ本番が始まる前にちょっと時間があるから練習少しでもやろうよって言って練習した時に、すごい不思議なんですけど、まだ見てないんですけど他のチームだけど、とりあえず勝ったってずっと思ってて、でもその1回だけですね、俺が、あの、あ、もううちら行ってる、大丈夫って思えたのが、その1回だけで、他も賞取ってたりするんですよ。その時は思ってないんですけど、そういう感覚があったりとかしたことを覚えてて。で、実際その時の大会では、まあ、僕ら、うん、そうです。基本的には2位、準優勝が多いんですけど、まあ準優勝して、やっぱりって思ったんですけど、うん、そういう感覚があった時が、っていうかな。8の時の横浜ダンスリライトのボリュームは、うんうん、っていう感覚がある、うんうん、そうね、その、うん、そう、その翌年だね、うん、あのベルト7の時はまあ決勝に行けたんですけど、大阪に行って負けたの、そう負けた、その途中とかにもね面白いことがそうそう俺が膝の具合が悪くなってじっと集中して大間まで大体集中途中途中で、ね、他のチームみんなで大阪はね、はい、惨敗して、ちなみにその時はどこが優勝したの？桜武者、うん、桜武者が優勝したのもすごく衝撃的でしたね、うん、あそこは、うん、そのヒップホップでありながらもやっぱすごい独創性がすごく、うん、強くて、なんか結構賛否両論あったみたいですけど、うん、僕はものすごく評価してて、うん、なんかすげえやられたなっていうのを、なんかこうヒップホップっていうダンスジャンルの中にこんなにこうなんか構成をなんかこう入れて、しかもなんかプロレス技とかじゃないですか、うん、なんかこう他の人が着目しないようなポイントをなんかこうダンスに取り入れたりとかしてる部分とかも含めて、なんか見たことないなと思って、うんうん、それがすごかったし、それが優勝したっていうのもまた、うんうんうん、衝撃だったし悔しかったし、うんうん、ってのありましたね。5人になってびっくりしたもんな、うん、あの予選2人、うん、カズさんと、うん、違うカズさんと、うん、大友さんと出てて、はいはい、確か多分そのさくらんが予選2人で決勝5人で出てから多分ルール改正とかあったような気がするね。あ、予選で何人だったら何人でまでみたいな、そういう、うんうん、そうね、そう、全然知らない人一緒に出てるみたいな、はい、そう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 、そうね、だって予選通過しないもんね、その3人も、うん、そう、だから高井くんとか、はいはいはい、ヌヌケンとか、そうそうそう、うん、いや、彼らが優勝って呼ばれた瞬間にこうすぐ横で、うん、なんていうの、抱き合って叫んでる姿、うん、いや感動的だったし、うん、まあ、悔しさもあったし、うん、すごく覚えてるシーンだね、そのね、うん、その時こそあれだね、なんかもう自分ではなんか負けたの分かってるけど、うん、なんか優勝ってコールがあるまで一応なんか信じてたい自分がいる、うん、そう、もう負けたって分かってるのもう、うん、でも出せるって言われるんじゃないかって、はいはい、どっかで、どっかで、そう、信じてる、そう、あるかもしれないね、うん、そう、うん、でもだよねっていう感じだった、うん、大阪に行った時が俺が多分大学3年生だから、うんうんうん、とりあえず一つ思うのは、今ダズルって舞台を打って、楽しみに待ってくれてる人たちがたくさんいて、で
まあ自分たちがやりたい、表現したいっていうのもそうなんだけど、それは今の現状で、昔はそれがジャパンダンスディライトだったっていう、うん、もうその辞める理由もないし、出続けて去年よりも一昨年よりもっていう感じで結果を残したいっていう、だから多分優勝するまで辞めないんじゃんって言ってた当時は、うん、うん、だから日本一になれるとか、そうですね、うん、そこ目指してたんだね。だからその後がどうとかじゃなくて、うん、とりあえず優勝 したらどういう景色なのかとか、うんうんうん、どういった感情なのかっていう部分だと思う。そうそうそう、うん、ダンス界で治りたいって、でそこでそこの近道それしかないみたいな、その当時はもう本当そんな感じだった気がするから、だからもう長売れるまで頑張るみたいな、うん、有名になるまで頑張るみたいな、そういう感じで挑戦し続けてたのかなとか思うんですけど、うん、そうですね、うんうん、確かに確かに、そう、それで、うん、翌年のボリューム8ですね、その時に、うん、最初は横浜ダンスライト、ね、横浜ダンスライト、うん、横浜ダンスライトに出場した時に、これはピストレロだった、はい、そうです、そうです、うん、ピストレロっていう曲があって、うん、ジノリアクターってあるんです、その、この曲に出会ったことが結構僕の中で大きくて、あれはすごい、うん、素晴らしい名曲だったんですよ、うん、でそれ聞いた時にこれで絶対踊りたいと思って、まあ何ですかね、あのサイケデリックトランスっていう、あの結構ドロドロしたトランスミュージックで、まあそれを使って踊るストリートダンサーの人はいないんですけど、まあ、その曲が最高にかっこよかったので、うん、結構ねいいイメージで振り付けができて、で、まあ、今まで培ってきたいろんなものがこう結実したというか、いろいろ噛み合った、うん、作品になったんですよね。だからさ、伊和津くんが言ったみたいに、俺たち勝ってるって思えるような作品になったんですよね。曲の力が大きいかもね、うん、本当。音楽の力と振り付けがこう、そう、見事に合致した感じで。うんうん、それで、横浜ダンスライトが、準優勝。そうですね。だったかな、うん、ヘブン。そう、最初のヘブンで。初めてこう入賞できたんです、うん、そこで。うん、今までなんとか決勝行って喜んでたんですけど、うんうんうん、それじゃ物足りなかったのが初めてこうメダルをもらえた、うんうん、それはね結構やっぱ嬉しかった、嬉しかった、その作品があって、なんか自分たち的にも結構自信になったっていうか、うんうんうん、なんかね今までやっぱり自信はあったんだけど、うん、作品に対して自分たちの世界観に対して作品はあったけど、それがなんか評価されてないじゃない、うん、言ってしまえば、うん、だからそれって言ってしまう自分らがいいって思ってるだけの話で、他人からの評価でこうがないとさ、うん、どっか本当にそれが正しいのかどうかって信じきれない部分がちょっとだけやっぱあったんだけど、それがなんかこう一気に、あ、間違ってなかったよねっていうなのが意識としてすごく芽生えて、なんかこう勝者のメンタリティっていう言葉があるじゃないですか、それってこれだってその時すごく思って、うん、あ、なんか負ける気しないわみたいな、負ける気しない、うん、っていうような感覚が、うん、なんかその時すごく芽生えた、うん、瞬間だったね、うんうんうん、で横浜ダンスレートで入賞すると、これがあの、うん、決勝大会、あの本戦、横にジャパンダンスレートの本戦の出場権が、うん、あの獲得できるので、こうその年はもう我々予選を出ずに、はい、うん、決勝大会にいきなり行けるっていう、そういうシード権を獲得したわけなんですね、うん、でその横浜で入賞した作品をさらに練り上げてですね、うん、あの本戦に挑むということをして、でそれもまあ、そうですね、そこでもまた準優勝獲得することができた、うん、念願だったダンスレートの入賞、うん、ちょっとね優勝じゃなかったところがちょっとまあ、うん、悔しさは残りますけども、うん、我々のようなこう独特のダンススタイルがストリートダンスのこうね世界の中でそんな準優勝ってとこまでいけるっていうのはやっぱすごいことだなっていうふうに思いますし、まあ、コンテストって、なんだろうな、審査員次第な部分も当然あるじゃないですか、うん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 、審査する人がどういうフィールドで活動してたか、人、うん、活動してた人かどうかでまたその価値観っていうのが変わってくるので、うん、その年の審査をしてた人たちがサークルオブファイヤーって言って、サークルオブファイヤーっていうのを、まあ、当時彼はやってたんですけど、そう、どこだ、ヨーロッパだったかな、いろんな国の、うん、そう、うん、で、うん、なんかこうブレイクダンス、うんうん、ブレイキンを中心にしたグループだったんですけど、まあ、海外の人たちってなんかこう独自性に対してのこう、うん、なんですかね、評価が高い
部分があったから、そのダズルのことを多分すごく買ってくれて、でそれが多分結果につながったんだというふうに思うんですよね、うん、だからその審査員がサークルオブファイじゃなかったら当然我々は受かってないので、うん、優秀じゃない、うん、入賞してないので、うんうん、そういったこう巡り合わせも、うんうん、あったのかなっていう、うん、だからそれ時の運をその時がまあ一応掴んだんじゃないかっていうふうには思いますけどね、うん、その時はね全部入賞チームが関東勢ね、うんうん、一番やる、そうダズル、うん、年少村正で、その次の年からガラッとなんか審査のというかディライトのこう、うんうん、そうだね、うん、審査目線が変わったというか、うん、そう、その当時やっぱ我々みたいな独特なチームが人種したんで、うん、あの結構ブームまで言わないけど、うん、その我々的なこうダークな何ですかね世界観のダンスチームってすごく増えた時期があって、うん、ダズルっぽいっていう、そうそうそう、うん、それすごく、まあうちらがオリジナルとしては、まあオリジナルじゃなくなっちゃうけど、うん、そうそう、ちょっとね一風変わった感じで構成起こってっていうのがちょっと早くや時期が、うんうん、それは多分なんですかね、ちょっとおこがましいですけど我々の影響もまあ少なからずあったんじゃないかと思ってて、ただあのダンスディライトってコンテストは要するにストリートダンスの大会だし、ストリートダンスをいかに深めていくか、うん、そういう文化としてあの認知してもらえるかみたいなところも当然大会のこうコンセプトとしてはあるので、うん、我々のような、まあ、色物というかそういうちょっと独特なグループがね、こう出てきた時にダンス界がそういう色に染まってしまうのはおそらく狙ってるところじゃない、うんうん、望むところではないだろうっていうのはあったと思うので、うん、そこからまたこうギュッとまたね、うん、あのそれとダンスシーンをこう締めるというか、うん、いやいや王道が大事なんだよっていうことで、うん、多分審査の方式というか、ね、うん、見るところは変わってったんじゃないかっていうのは我々は感じていて、うんうん、でもそれをそういうふうに私本当に思ったかわからないけど、うんうん、そういうふうに思うのも間違いじゃないと思うから、うんうん、全然それを否定したりはしないんですけど、そう、うん、それを打破する力もなかったですね、うん、確かに確かに、もう翌年の9位はもう、もうあれ鳥だったっけ、そう鳥だった、そう、準優勝で積んだ年、我々またシード権を置いて、そう、シード権を置いて本戦に直接、うん、満を持してオリジナルなことを、そう、本戦のね、大鳥を飾らせていただくという、うん、我々もうここは絶対優勝っていう意気込みがすごかったんだよね、そう、その意気込みに対してもうひどかったよ、空回り具合がすごい、空回りすごかった、もう地に足がついてないとはこのことだという、そう、本当にふわふわしたな、うんうん、始まってね、10秒ぐらいでもう疲れてたもんね、うん、もう踊ってるのにもうダメだなっていう、うん、そうだよね、いや本当にそう、うん、その時は白いあのガスマスクつけて、うん、もうね大問題作我々、うん、着眼点はすごい良かったんだけどね、うん、なんか結局うちらのメンタルじゃないけどそこの気負いしちゃったとか、うん、そう、そうね、まあ、気負いも衣装にこだわってね、うん、結構、うん、我々お金ないダンスチームだった時代に、いやいやでもね、あのちゃんとした衣装の方にお願いして、すごく特殊なデザインの服を作ってもらったりとかしね、うんうん、でもね、あのね、吉江さん見に来てくださってて、あの見てね、あ、でもなんかすごく勢いはあって、なんかそう優勝しちゃう可能性あるなって感じたって言ってくれてて、そう、あ、すごく嬉しいなと思ったの、うん、それはね、すごく覚えてるんですけど、うんうん、はい、それこそ、ね、外で練習しててもう練習しすぎだろうぐらいしてたもんね、そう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 、もう、うん、その鳥っていうプレッシャーとか、うん、そうですね、もう去年準優勝とかそういうプレッシャーを練習でそう、うん、もうかき消そうとしてて、うん、もう全然いろいろだったな多分周りから見たら痛いぐらいのチームだった、ね、痛かったかも、いや本当に、うん、いや、うん、はい、そしてまあ足にも重りもかからずですね、それが何もですね、苦い思い出のまま、まあ、過ぎ去っていき、うん、でもその後も何回かね、うん、予選出たりしてる、そうそうそう、結構ちょっと相手からなんか、うんうん、そこで一旦区切りもありつつの、うんうん、でもまあまた挑戦したりもして、でもやっぱりこうもう受からなくなってしまって、うんうん、そうですね、なんとなくこう新しいメンバーが入ってきて、なんかその下のメンバーたちにもこう意外と本戦っていう、うちらがなんか見た景色というかそういうのなんか味わってほしいみたいな、そういう気持ちもあって、じゃあ出ようよみたいな、うん、あ、まあ、そうそう、うんうん、なんかそう、だから行けなかった、決勝行けなかったらすごい残念だったけど、なんかその時、うん、全然なんかやっぱ前出てた時と気持ちが違って、うん、前はもう負けたら
もうなんか応援、そう、それこそサークルの後輩とか、まあ先輩後輩とかいっぱいもう、もう100人もいないけど、うん、もうすごい応援団が来てくれて、応援してくれた人がいるのに、負けたらもう自分のことしか考えないで、もうさっさともう、もうふてくされて、もう電車で帰るみたいな感じだったけど、もうなんかその時はもう、負けたけど応援してくれた人を呼んで、もう飲んで帰ろうみたいな、そう、そういう気持ちになれたもんね、なんかちょっと。ちょっと大人になった。そうそう、ちょっと大人になった。ライトの中で。なるほど、ね、うん。まあなんか、まだまだダンス人生はやっぱ続いていくってことに気がついたし、うん、この場所で評価してもらえなかった時に、そこで終わりなんじゃなくて、我々が見せられるところ、それでもやっぱり自分たちで表現が面白いっていう自信は、ずっとあったので、うん、それを見せられる場所って他にないのかなって時に、まあ、だんだん舞台方向に気持ちが移っていったっていうようなところかな、うん、ですかね、はい、でも未だに俺リライトやっぱ決勝とかは結果気になるから、うんうんうん、すぐチェックして動画とかだと全部見て、うん、はい、そうね、うん、もう20何回 5?6? うん、5とか6とか、ね、うんうん、すごいね、すごいすごい、うん、またいつか。もしかしたら、もしかしたら、そのコメントをしてる前に。決勝の舞台、うん、そう、連れてく、食べに。連れてきてくださいってな。お前も出ろや。いや、もう青春ですよ、青春と、まあ一言で言ってしまうと。うん、でも、まあ、やっぱそれで、あの、ダズルっていうグループがやっぱり名を上げるきっかけにもなったし、うん、僕がダンススタジオでレッスンを持てるようになったのも、完全にディライトで名も上がったおかげだったりもするんで、うん、そこからやっぱプロへの道にも繋がっていったから、うん、青春でもあり、まあ、夢でもあり、うん、そういったものが詰まったものだったんじゃないかなと、うんうん。ディライト、本当にディライトの本線にダズルが3、コーの時に行ってなかったら俺入ってないもんね。ああ、確かに、ね。本当に。だから出会ってないの。うん、ディライトがなかったら、うん。ディライト全てだったから、なんか、確かに。田舎の新地、うん、ああ、いや、わかるわかる。うん。その子当時のダンスシーンはもう本当そうだったよ。そうそうそう。うん。うん、それしかなかった、ね。結構男の子たちはコンテスト出たくて、みたいなところあったと思うんだよな、当時。勝負するところも、うん、本当にそこっていうところで。バトルイベントとかは少なか、うん、少ないっていうか、イベント自体はなかったかな。うん、そう、イベントとしてはなかったよね、その、大きな、うん。とにかくダンス始めたら、じゃあチーム組んで、うん、イベント出たら次はコンテストみたいな、うん、そういう流れは当時からあったので、うんうん、まあ僕らもそうだった。うんうん、熱いチーム多かったよね、うん、そう、うん、なんか、今と違ってっていう言い方はあれかもしれないけど、昔の方がなんかコンテストとかでもう応援団とか、もうそれこそ一チームにもう100人ぐらいずつもう来るぐらいの、なんかこう応援、ダンスを見る楽しみではないけど、なんか応援する楽しみみたいのをなんかみんなしてたよな。今は結構ね、見るよりも参加する方が多いじゃない、なんかダンサー同士でも。ダンサーがダンサーを応援しに行くみたいな、うん、そういうのもあったから、なんかそれはそれで面白い時代だったのかなっていう、ね、うん、感じはしますね。確かに、うん。